うるさいぞ。うるさい。ヤシブースに行くかな。どうおいで。なんかいきなり電池1個しかないんだけど大丈夫かな。大丈夫かどうかは分かりません。よいしょ。やっぱ寒いんだな。いや俺汗ばんでるって。始めますか。見えますかね。いつもの挨拶の方お願いいたします。では行きますか。お願いします。おっぱい。申し訳ない。やり直しでお願いします。では別にな。じゃあ寒中キャンプ。寒中ね。寒中。はい。寒中。寒中。ほらおう。ああ、やっぱ目うるうるしちゃうよね、これビール飲んだらね。いや寒くてもビールだな、やっぱな。寒くてもビールだ。寒くても。縮まってきてるでしょ、これ。オイル入ってね。オイル入ってないわ、これ。ほんと、俺持ってきてないよ。何やってる？取ればいいのか、これ。っていうかさ、いいのかい？あらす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 。おー、やべえ、とっくに直火になってきた。やべえ、直火やべえ。直火ってだ。どうなんかすごいホッとしない？あったまるね。網走。あ、そなんかのお土産だね。僕がと悪いのかな。う。ゴリオも来た、ゴリオも。ゴリッと。振ればいいのか。そっちは何？お茶です。お茶。お茶割りにするのはいいけど、緑茶はなくない？いや、結構うまいですよ。焼酎がいいかもね。結構うまいですよ。またちなんか
へ多分うまいな。おいちえ。できた？もうだいぶバカできてるの。あ、知ってたんだ。さあもうグツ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 やってグツグツ言わない鍋。よいしょ。ワイルドだね。あよいしょ。